ガチャファルコンズの千秋です。安藤です。今日はマルチに引っかかった話をしていきたいんやけど、というのも、俺が社会人になった1、2年目の頃に、もう辞めた先輩にちょっと誘われた話なんやけど、名前出すともうアムウェイの勧誘にあったんよね。一番有名な、よく聞くよな。マジでこういうのって最初は勧誘って感じじゃなくて、家にご飯を食べに来いよみたいな感じで、アムウェイの名前を出さずに誘われんのね。家に？そうそう、家にやった。俺の場合はな、俺も社会人なりたてでさ、先輩、年も近い先輩で、結構面倒見てもらっとって、普通に何の関係なく、飯食いに来いよみたいな感じで、初めて家行ったんよね。で、最初普通に飯食うんよ。仕事どうやみたいな感じで。大変っすねみたいな話しとって、一通り飯食い終わった後談笑しとった時に、いきなりアムウェイの話をされるんや。最初からさ、アムウェイに限らずさ、商売の話って言って誘うと、こんかったり、警戒されるからやと思うんやけど。悪質やな、でもそれも。そう。俺はさ、全くその気なくて純粋にさ、飯食わしてもらえるし、話聞けるかなっていう感じで言ったのに、そういう話をされて、もともとその人からすればそっちが本題やからさ。で、その人も、当時アムウェイ自体にめちゃくちゃ精通しとるわけじゃなくて、まだ下っ端っていうか、まだやりたての頃やったよね。だから、A4 の紙に書かれたシートをもとに、いわゆるカンペみたいな感じで、アムウェイの体系などを話してきたよね。で、俺も後でその紙見せてもらってないけど、勧誘のフローチャートみたいなのが、もうマニュアルであるっぽいよね。こう言われたらこう返すとか、こういう風に言えみたいな感じで。で、それを見せるんや。そう、見せる。その時はあんまり見せてくれんだけど、後々になって自分がこういう風に紹介しろっていうタイミングで、その紙を見せてくる。とにかく、その人の歌い文句としては、今これをやらんやつはアホやみたいな。こういうビジネスを非難するやつおるけど、そいつらの言葉に耳を傾けるなみたいな感じで、とにかく言ってくるわけよ。自分のやってることに対してこんだけ成果が出とると。で、より暮らしが良くなるとか。そのアムウェイの悪評を知った上で、それを利用した勧誘の仕方をしてくるっていうような。そう。俺が言ってたアムウェイの報酬の仕組みを説明すると、そもそもアムウェイっていう製品とかを売っとる会社なんよね。で、例えば本当に身近な家電まではいかんけど、調理鍋とか浄水器とか、歯磨き粉とか歯ブラシとか、もうほんと身近なものを売っとって、それに対して購入したら、自分自身にボーナス、いわゆる PV っていうのが入ってくるよね。一つ物を買うのに対して何 PV かが入ってくる。で、その PV は、後々報奨金として返ってくるお金。だから、例えば1万円買ったら、1万円払うんやけど、後に1000円返ってきますよみたいな。キャッシュバックってことは買った人に金が返ってくるの？そう。キャッシュバックってイメージで持ってもらったらいい。で、グループっていうのを形成して、それが他の個人のキャッシュバックと違うのは、紹介した人も、その紹介したやつが物を買ったら、そいつにも PV、ボーナスが入るわけになるんだよね。だから、より販売員っていうか、ディストリビューターと呼ばれる人なんやけど、人たちはこういう感じで物を紹介してより買ってもらったらその分だけ自分に入るから、もう本当にグループのトップとかは、もうその下に子分っていうか、自分の紹介した人たちがやってくれとるから、何もせんでも勝手に PV が入ってきて、キャッシュバックが多くもらえるっていう感じ。で、グループ自体にも特別大きな括りとしてボーナスが入るっていうのもあるから、よりグループの人たちは頑張るっていう感じだよね。そのグループをいかにでかくするかみたいな。そう。で、ある程度グループが大きくなったら、グループのトップやった人は、独立して、またそれはそれで、ボーナスが入るとかっていう仕組みで、どんどん大きくなっていくんよ。セミナーしたりするんじゃないの？独立したやつらは。そう。セミナーしたりする。まさに。っていうのがアムウェイの一般的な仕組みかな。いわゆるさ、よく言われるのは、混同されるのはネズミ講やんな。そうやな。よく言われるな。ネズミ講とは、厳密に言うと違うもの。いわゆるアムウェイはネットワークビジネスって言われる形態のビジネスの仕組みで、その製品やサービスの販売を目的としとるけど、ネズミ講は金品の配当が目的やから、商品やサービスがそもそも存在してないっていうことやんな。だから、ネズミ講は紹介したことでお金がもらえる入会金とか、セミナー受講したらそのお金とかで、そのお金でもらうみたいな感じだから、それは違法なんよな。そう。一応アムウェイは物としては存在して、で自分もアムウェイ製品を愛用して使う人とかもおるくらいやから、その分実際に使用者がおって、物も、性能もいいのもあるっていう点では、やっぱ違うよな。だからその製品やサービスが存在しとるから違法じゃないってことなの。そう。ネズミ講の場合はさ、製品がないから、いかに人を会員にさせるかしかないから、それってでも結局いずれパンクするからな。ビジネスとしてはもう、どっかで必ず行き詰まる。破綻するよな。欠陥的があるビジネスやから、そもそも違法なの。アムウェイは違法ではないってことやな。一応な。ただ、アムウェイはアムウェイでうさんくささはやっぱりあるけど。東京にアムウェイのショップもあるからな。らしいね。そのアムウェイもやりすぎて、規制食らっとったけどな、最近。
最近っても1年か2年ぐらい前に。で、アムウェイのそういう仕組み上、人を勧誘せなあかんわけよね。だから自分だけじゃなくて、自分が紹介した人にも買ってほしいために。だから、自分やったらまだしも、自分の友人とかさ、知人に、これを勧めやなあかんのかって思って、嫌気がさしてくるわけよね、当時の自分は。実際東京とかでもこういう勧誘とかよくあるんじゃないの？めっちゃあるよ。喫茶店とかカフェ行くと必ずっていうぐらいおる、そういう勧誘をしとる人ら、ネットワークビジネスの勧誘らしき現場にはよく出くわすな。大体な、新宿が多いな。あ、そうなんや。新宿の安いチェーンのカフェが多い。やっとる人はでもな、明らかに若い人で髪色も茶色とか、でもスーツ着とんのよな。でも会社員っぽくない全然。で、勧誘されとる側も若いカップルとかが勧誘されとって、連中さ、謎に声でかいからさ、全部聞こえてくんだよな。そういうさ、堂々と自信を持って話すっていうマニュアルでもあるんかもしれんな。あ、それはあるかもしれん。自信を持って話すのはあるよ。説得力が違うもん。うさんくささが満載やからさ、周りからしたらあんまり気分は良くないよな。いや、そりゃそうやろ。最近はカフェとかでもさ、勧誘はやめろって書いてあるよな。張り紙とかで。ああ、はいはいはい。結構な、長時間な、席陣取って人が入れ替わったりもするからな。迷惑やん。一回警察が入ってきた現場を見たことがあるわ。嘘。カフェ側が通報して。あ、はいはい。カフェからすればな、迷惑でしかないからな。でも話聞こえてくると、その内容的には SNS の運用側とか、投資側とかっていう、なんか情報商材を売っとるっぽい感じだったな。会社員はクソですみたいな。不労所得が、不労所得をもらいましょうみたいな。はいはいはい。なんかそんな話ばっかやな。で、勧誘されとる側もなんか気が弱そうな感じの人が多いな。でも。それは人選んどるやろな。連中はな、人選んどんで。俺もそうやし。なんか周りでもやっぱ勧誘されたことがあるって言っとる人は大体そういう感じやな。推しに弱くて断れやん人が多いよな。そうやな、立場とかな、当時の、俺とか、同期で新入社員で一緒に話聞いとったやつもそうやし、年代の近い先輩とかもそうやったな。で、安藤さんは売る側に立ったんってこと？それが、結局、先輩のグループっていうのが結構デカめのグループで、活動が盛んやったよね。で、入ったグループでは、LINE のアムウェイの製品の情報とか、ニュースとかが、随時、貼られてって、こういう製品を紹介しろみたいな LINE やったよね。で、その先輩を誘ったグループのリーダー格の人が東京から来る機会があって、で、そいつに会えみたいな感じで、もっと話を聞けみたいな。当時の俺は結構嫌気がさしとって、半ば無理やりその人と会ったんやけど、それが女の人やったよね。普通っちゃ普通の人で、それほど派手とかでもないし、で、めっちゃ羽振りがいい話をするんやけどさ、めっちゃ稼いどるとか、指定された場所はサイゼかデニーズか忘れたけど、ファミレスで安いランチをおごってもらっただけやったわ。でもおごってくれたんや。おごってくれた。いや、年齢もな、5、6歳上やった気がするから。大体そうやね。安いところなんよ。やたら稼いどるっていう話をする割には、安いカフェで。そう。やっとる。そう。ほんまかいなと思って。そういうのもマニュアルなんかなと思ったけど。で、結局、LINE も招待されて、もう半年から1年ぐらい、俺は渋っとったんやね。結局やっぱ根幹として人に紹介するっていうのが俺にはできんってかやりたくなくて、こんな同じな話を他の人に言ったら絶対不愉快になるし、で俺は結局半年から1年経ってもそのアムウェイのメリットを感じんだから、いろいろセミナーとか面談の週1とかで持ちかけられとったけど、なあなあにして先延ばししたりとかしとって。辛抱強いな、でもその人もな、勧誘しとる人。そうやな。辛抱強い。同時にいろんな人に勧誘しとるから、ルーティンなんかもしれんけど。そうやな。その時、俺だけじゃなくて、いろんな人に声かけとって、で、ぐだぐだ言っとって、最終的には、アムウェイのサプリと浄水器を買って、そいつと縁を切ったな。ああ、買ったんや。買った。10万円の浄水器。10万。そう。買う必要あったんか、それ。いやー、当時のな、俺もな、ちょっともう、頭がおかしかった。もう精神的におかしくなっとった、俺も。とりあえず、洗脳されとるやん。しつこくて、いやだから俺は、ここではっきりと否定したいのは、アムウェイの、洗脳って言ったらあれやけど、洗脳されて、買って、他の人に紹介したくて、買ったわけじゃない。もうとりあえず、この浄水器10万を買って、そいつと手を切れるなら、そいつも会社辞めるタイミングやったよね。だから、もうとりあえず、10万で手を切ろうと思って、とりあえず、買ってしまったな。結果的には。もうそんくらいでもしつこかった。そいつからしたら、
10万の浄水器買う人なんてさ、まあめったにおらんから、思惑通りっちゃ思惑通りなんじゃないの？まあいいかもやったな。半年ぐらい粘って10万買わせたんやったらな。まあいくら入るんか知らんけどさ、そいつに。まあそいつの実績にはなるんやろうな。とりあえず形として、純粋機というものはな、とりあえず入るし、でも、向かって思ってないっていうのは結局、家に置いてあるのも嫌で、今はもう実家に俺の親が使っとるわ。あ、お前使っとんねよ。使っとると思う。多分実家行けばあると思う。でも今思うと、こういうマルチをいざ自分が体験するっていうのはちょっと考えられんかったから、今思うと高くはついたけど代償はいい経験やった。久しぶりに連絡があった友人とかをなんか警戒する気持ちはわかるわ。全く音沙汰なかったのに、何会おうとか、何しとるとか LINE 来たら、ちょっとビクついてしまうわ。まあ俺も勧誘されたことないんやけど、俺自身、周りには結構勧誘されたっていう人がおって、おー、はいはい。まあ、話聞くと、やっぱ昔の同級生とかからいきなりびっくりするような話があるんだよとか言われて、なんか連絡が来てな、LINE とかが飛んできて、で、とりあえず会うんやけど、最初は普通に飯とか食って終わるんやって。で、はいはいはい。で次回会わせたい人がおるとか言われて、上司みたいなのが出てきて、で、ネットワークビジネスの話が始まるらしいんやけど、いや、まさに、それもう定型やで。聞いた話だと、会わせたい人が同級生、まだ別の同級生が出てきて、で、その同級生同士が敬語で話しとって、ああ、はいはい。本来同級生やからタメ口で喋るはずなのにな。はずやのに、いや、なんかもう上司みたいな感じになっとって、一人が。そう。わかる。わかるんや。わかる。立場がはっきりとあるもん。で、断るまで帰れないような雰囲気になるらしいわ。その断るまでっていうかその会員になるまで、帰れないような感じになるから、断りづらい雰囲気を作り出す。とりあえず、1回1000円のセミナーでも、だけでも受けてくれとか言われるんってよ。うん。だから、最初にやっぱそういう話をするとか言わずに、いきなり普通に久しぶりに会おうみたいな感じで来るのがすごい悪質ではあるよな。実際に不労所得っていうか、自分のさ、子分がどんどん紹介したり、物を売ったりして金が入ってくるっていうのは、不労所得といえば不労所得なんかもしれんけど、強引な勧誘がやっぱ必要になってくるやんな。そう、もうなりふり構わずやっぱりって感じやな。結局そこやんな。別にビジネスの構造としては、完全に全否定はできやんけど、勧誘の手法がな、悪質ではあるよな。いや、やり方が汚いよ、マジで。でも、そのやっとる人らはさ、もうなんか宗教みたいに自分たちのサービスとか商品を信じ込んどるよな、素晴らしいって。信じ込んどるし、実際やっぱな、製品のデモとかを見させられるわけよ。洗剤とか、シミ取りとか、すごいその場でな、もう用意周到で、普通の洗剤とアムウェイの洗剤を同時に比較してか、こういうサプリを飲み続けた人の20年後は、同じ双子の人でもこんぐらい差が出ますとか、本当かわからんような写真までちょっと見せてきて、怖かったなぁ、マジで。そんなに効果があるんやったらもっと話題になっとるやんな。そうなんよね。で、アムウェイも結局 OEM っていうかさ、自社商品ではなくて買い物の面もあるからさ、なんか本当に物だけで勝負するんやったら、こんなな、人伝えで大きくするよりも勝手に社会に取り上げられて、商売になっとるはずやから。高いやろ。だから商品自体は仮にいいものやったとしても、そのいろんなところにマージンを支払わなあかんから、高いんやな。この時代高いよ。ぶっちゃけ高い。でも若い人がやっぱりさ、ターゲットになりやすいからさ。若い人ほど、こういう甘い話に釣られるっていうのはあると思う。世の中でな、こんな、どっちかっていうと闇バイトとかそっちが話題になっとんのに、今更こういうネットワークビジネスの話を取り上げる、珍しいかもしれんけど。我々もどうかと思うけど、こういう時代やからこそ、こういうのが蔓延してって。だから、ほんま体制ないと、ちょっとびっくりするかもしれん。そうやな。でも、学生の時のキャラとかにもよるんかもしれんけどな。会社とかでもそうやけどな。はっきり物を言うようなタイプの人とかは、あんまり勧誘とかこうやんのかもしれんな。かもしれんわ。と思うな。俺、だから勧誘来たことない。勧誘されてみたいんやけど、勧誘来たことがなくて。いや、いい付き合いをしとるんじゃない？いや、生きてく上で。話をしてみたいけどな。どういうもんなんか。やる気はないけどな。ちょっと興味はあるな、でも。一回はな、人生経験で聞いとっても悪くないと思うよ。今のスタンスやったら、ある程度社会のことも分かって、バカにできるスタンスで踊れるけど、それこそ20代前半の家事成り立てとかやったら、動かされてもおかしくはない。新社会人の登竜門とも言われとるからな。こういうネットワークビジネスの勧誘っていうのは。まさには、もうテンプレやったマジで。だいたい、狙っとんのよ。新社会人で上京してきた人とか、友達がまだおらん人とか、心細い人に対して、道で声かけたりとか、飲み屋とかで声かけて、で、最初、みんなで今度バーベキューするイベントがあるから一緒に行こうよとか言われて。そうそう、イベントごとが多い。で、そこ行って、多分最初は普通に、喋ったりして楽しく終わるんやけど、その後どんどんビジネスの勧誘に移っていくよな。そうそう。陽キャ多い気がするわ。あ、そうなんや。
ノリが。でも大学の時にな、結構優秀やったやつがアムウェイにハマったっていう話を聞いて、まあ逆に真面目なやつほどってのもあるかもしれん。で結構いい会社に勤めとったんやけど、その会社内で勧誘をするから、同期に友達とかは一切おらんくなって、結局会社もいや、そう。辞めたって聞いたな。いや、マジでこれ友達減らすで。これからな、新社会人で、社会でな、揉まれていく人たちは、特に若い人たちは気をつけてほしいな。特に気をつけた方がいいと思う。本当に身近なところから迫ってくるから。まあ別にやりたいんやったらやったらいいと思うけど。そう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 。やりたいんやったらやればいいと思う。ただまあ、その友達を失う覚悟があるんやったらっていうことやけど。まあ実際どこまで本当かわからんけど、実際アムウェイとかで生計立てとる人もおるくらいやから、それを上り詰めるまでにどんだけの犠牲を払わなあかんかはわからんけど、まあ本当に話聞いて、まあそれが自分に合っとるんやったらやればいいし、合わんと思ったら、なあなあでやらずにスパッと、もう言うべき。それは生きていく上で非常に大事なことやと思うから。俺みたいにな、高いお金払って使わんくなった定石を買って人生経験って言っとるよりは、もう最初の段階で言っとったらもうそんな話やからな。そんな感じで今日はマルチに引っかかった話をしてみました。ありがとうございます。ありがとうございます。このチャンネルではこんな感じで普段気になった出来事やニュースを雑談形式で配信しています。どのチャンネルかわからなく前にチャンネル登録とまた高評価の方お願いします。あと個人的に蒸されたいっていうブログを運営してて週に1回更新してるので読んでくれたら嬉しいです。